ただの食事の一つじゃなくて楽しみな食事としてというか、ヨーロッパに行かなくてもヨーロッパと同じクオリティのパンが食べれる、なんかそういうふうにワクワクしてもらえればいいかなとは思いますね。生産者の思いとか一緒に栄養とかいろんな体にいいこととかも伝えながら響く人にどんどん届けていって、その人がより体にいいものを選んでいってくれるっていうような感じでどんどん進化させていくっていうのをずっと今考えてます。これはショートの中にかかってます。これは洋梨炊いた時のシロップです。これを振って香りの補強をしてます。失礼。それでもいいんですか？キャラメルのソースです。洋梨酸味が少なくて食べてるとこうずっと甘い感じになってしまうので、アクセントというか、飽きないようにみたいな感じですね。絶対私は無理です。3回ぐらいやり直すかもしれん。
黒の日か茶色の日しかない。2色しかない。基本。黒も着いひんの？なあ、見たことないよな。レアやったんやあれは。言わされてる。そうやろうな。でうちナッペするときはこれ作業ナッペするんですけど、純生クリームで何にも入ってなくて、通常安定剤とかが入ってるのでもうちょっと触れる回数が多いんですけど、ボソボソになるのが通常のものより早いので。怖いもんな。出た。あった。
やばい、めっちゃ調べするの大変やった。逆に迷惑。このデジタルの時代にもう持ってないんじゃない？キャロットケーキのフロスティングって言って上によくクリームとかが塗ってあるんですけど、チーズとかバタークリームとか、うちはチーズクリームを塗ってます。あ、これ束のに集まってよかった。帰ってきたバナナが。バナナ3ぐらい。うん。なんかボンさんが10月ぐらい。どうしてあれテーマ何やったっけな、秋やんな。初めてですし、彼女も全部自分で作ってお気に入り秋らしい商品っていうテーマの授業で、そのコンペに出したやつで、これコンペ取ったんですけど、商品としてっていうかうちで出すのはもちろん初めてですし、彼女も全部自分で作って、お客様にお金をいただいて出すのは初めてですね。はい。
アイスカフェラテ。ショコラバナーヌと、はい、ショコラバナーヌが一つ。やばお値段3なわかる。お願いします。中にナッツとチョコのブラウニーとバナナ、キャラメル、なんかいろんな味がします。甘すぎなくて美味しいです。ナッツがしっかり入ってるんで食べ応えがある。どっちかっていうと甘くなくてちょっとあっさりしてる感じがします。コーヒーと合います。コーヒーと合います。とりあえずはいいんじゃん。入れても。2杯分ぐらいかな。
今日はついつい平野の今日のケーキと洋梨のショートケーキ頼みました。アヒルブレンドのアイスを頼みました。飲みやすいんで好きなんで、いつもここ来たらアヒルブレンド頼んじゃうんですけど。お一人でも全然。もう全然、むしろ一人でよく来る一人で来やすいなって思ってます。ついつい平野は地域イベントなんですけど、そこに参加させていただいてて、で、いつもは私が考えたものとかであることが多いんですけど、今日は彼女のケーキを、だから私以外のケーキを初めて今日出すんですけどはい。コーヒーはいつも、はい、時々飲まれるんですか？引き立てはやっぱり全然匂いが違うんで。これコーヒー豆の方にもこだわりってあるんですか？そうですね。ブレンドじゃない豆を3、4種類一応ご用意するようにはしてます。季節によってちょっと変わったりするので。西宮の湯気焙煎さんっていうコーヒー屋さん、焙煎室さんにお願いしてるんですけど、アヒルブレンドは実際にお店に行ってテイスティングしながら微調整をしてもらいました。ちょっとフルーティーさを足したりとか、そういう細かい調整とかは一緒にさせてもらって毎日飲みやすいようなブレンドにしようっていうことで、飽きのこない味に一応してもらいましたプンってやったらあかんかった。粉砕されんねんな、秋代子さん。とりあえずさっき葉月さんに。でもこれも可愛い。1年も頑張った。見事なって話しかけられてる。断言する。分かってます。チップです自家製なんです。チップがこれ自家製で作られてるんですか？スライスしてオーブンで低温で乾かしてでチップにしてますね。はい。こちらは何包まれてるんですか？
これはギフトボックスで配送で注文いただいてる分になるんですけど、焼き菓子とコーヒーのペアリングギフトを今包んでます。通販サイトがオンラインショップと通販サイトクリーマさんと2種類あるんですけど、そちらからの注文か店頭で配送の指定とかいただいてもお作りすることができます。美味しいです。コースターがね、この柄がどの柄になるのかが楽しみなんです。アヒルさんだけの時もあるし、こうやってちょっと可愛らしくなってる時もあるので、2ヶ月か3ヶ月に1回なんですけど、何かこちらへ来た時には必ず立ち寄らせていただくように、もう本当に楽しみだし、このために1ヶ月頑張ろうとか、次行くために頑張ろうって思えるから、特別な場所ですね。アヒルのイラスト、はい、あれは全部生駒の担当です。事務作業とかイラストとかそのデザイン系はもうほとんど生駒の作業で、彼女が描いてます。ロゴも全部彼女が描いてます。もともと絵が得意だったのをもうちょっと勉強して頑張ってもらってる感じです。コースターもですし、そうですそうです。ああいうのも全部彼女があそこの壁に飾ってある絵だけは、元スタッフやった子が描いてくれて、なんか勝手に役割分担していった感じです。得手不得手で。もう基本お菓子とか、はい、そういう商品に関しては、そうですね。商品開発は基本私が全部やります。ありがとうございます。ありがとうございます。で、ここのポスト入ります。いくので。ありがとうございます。ありがとうございます。お預かりいたします。お願いします。これジンジャーエールの新生姜のスライスして鍋で煮込んで作ってるシロップになります。ということはクラフトジンジャーエールですか？そうですね、はい。季節になったらいつも新生姜買ってきて作ってるような感じになります。
お願いします。ブレンドホットかけてます。アヒルブレンドはい、チーズケーキをカフェオータムあれを食べましょう。はい以上です限定のケーキがめっちゃ美味しいです。チーズケーキもめちゃくちゃ美味しいです柔らかい私は店内は2回目でテイクアウトは何回かしてました。お飲み物はお二人とともろけてるわアヒルブレンド。なんか前にコーヒー飲んで美味しかったんで来たんですけど、今日も美味しかったです。初めてですけど雰囲気もすごい良くてコーヒーも美味しかったです。ケーキも美味しかったです。また近いんでちょっとね来ようかなと思います。はい。パティシエですけどコーヒーもできます。やります。もともとオープンしたのもコーヒー屋さんなので、もう1店舗あるんですけど、そっちが先なんですよ。後にこっちを建てたというか作ったんで、1店舗目はコーヒースタンドなんです。それをはい、友さんとお二人で、あ、そうです。最初はだから2人でコーヒースタンド立ち上げて、生駒も今日はこっちにいますけど、普段は向こうにいます。もう1店舗の方に。どういった経緯でコーヒー屋さん始められたんですか？専門学校の同級生なんですけど、イベント出店じゃないけどそれ系で一緒になんか一回やろうやみたいな話になって、それがもう6年以上前、24で移動を始めて、その時はまだ働いてたんです。働きながら土日になったらイベント出店して、夏になってもうこりゃしんどいなっていうのって暑いので、パン屋さんで間借りしてたので、ザ・マーケットさんってわかります？はい、先日、ね、撮影にあ、そうなんですか？あいただいてそこで、出させてもらってて、その時にパン窯でお菓子も焼かしてもらってたんですけど、それが好調やったので、
じゃあなんかもう暑いし拠点が欲しいなってなったのでそのままなんで移動1年半ぐらいやってから実店舗であっちで3年ぐらいやってからここをオープンしてここが丸2年ぐらい経ちました。よし。今焦がしバターを焦がしてます。これ焦がすんですか？焦がします。このまま。まだまだかかります。一般的にはだいたいこのぐらいで止めることが多いと思います。多分。まだもうちょっと行くんですか？まだもうちょっと行きます。iPhone4 はバカにしすぎやろ。あれもう電話として使われへんやろ多分もう。まだパカパカしてたと思う。初めての携帯は。ちょっと後ろごめんなさい。
なみにどういう字汚かったら言われる？何分やったよ。18分やったんかな。2人中野さんです。いいねいいね。プリンはインドネシア産のバニラをシードを使ってて、で結構このひっくり返すタイプっていうのは硬いんですよ。ひっくり返して固形しないといけないから。でも結構その硬さが嫌で、作る時にこうひっくり返るけどこうムチムチとか硬いプリンっていう感じじゃなくて、こうギリギリのラインを攻めて固形はできるみたいな。なので、見た目の割にはすごい柔らかいです。へえ。で、つぶりがいきなりそれをちょっと。若いスタッフも。はい、もうほとんどっていうかみんな若いです。みんな若いですね。20前半が多いかな。いくつ今？24。中野さんいくつ？私20。今年4。どうですか、お二人このアヒル菓子店で働かれて。すごいホワイトです。今日オープンからずっといてくださったんで分かると思うんですけど、9時半、早くて9時半出勤で、帰るのも遅くて7時とか、基本8時間労働なんで、9時半に来たら6時半までになるべく帰るし、今日は定休日明けでちょっとどうしても仕込みが多くてバタバタしてるので9時半なんですけど、普段は10時出勤。皆さん喋りやすい、年齢も近いし、なんかパッて困ったことあったらすぐ聞けたりする環境があるのがいいなって。もっと言って。洋梨のショートケーキとキャロットケーキお願いいたします。はい、ありがとうございます。ショートケーキの方が、アヒルブレンドとあとストレートティーのアイスが合うものになるんですけど、いかがなさいますか？ではアヒルブレンドでお願いします。はい、アヒルブレンド、アイスとホットいかがなさいますか？アイスで。アイスでかしこまりました。キャロットケーキの方がインドネシアとそうですね、ミルクティーが合うんですけど、いかがなさいますか？インドネシアで。インドネシアの方で、はい、ありがとうございます。こちらアイスとホットはいかがなさいますか？アイスで。はい、ありがとうございます。
かわかりますかね。お願いします。ショートケーキのお客様。こちらキャロットケーキです。もし迷われてたら豆の中やったらこれがよく合いますよとかっていう風なお声掛けとかはあります。あとは結構月曜日の祝日に毎回ペアリング会っていうイベントをしてて、外部のパティシエの方、私たちの恩師なんですけどを、お招きしてケーキやパフェはお任せして、私はドリンクをいつもと違う豆であったりとかアレンジドリンクであったりとかでペアリングをするっていう会をしてます。それがもうかれこれ5年ぐらいやってるんですけど、それをこうずっと続けていくうちにお客様の方から結構これに合うコーヒーってどれですかみたいな、とてもよくご質問いただくようになって、なんかこう浸透してきた感じがあってすごい嬉しいです。ペアリングっていうのはどういうことですか？要はそのワインでいうマリアージュにあたるんですけど、コーヒーもこれだけ紅茶も種類がある中で、コーヒーの中でもこれだけ浅入りで酸味のあるものから、深入りでしっかりとしたコクとか苦みがどっしりあるものがあるんだから、焼き菓子だからコーヒーになりますよっていうのは一律に言うのは違うよねっていうのがずっとあったので、自分がやるときはそういうことをしようと思って。よかった。いい感じ。はい、プリンがアイスのカフェオレです。はい、そうです。こんにちは。プリンは、ブレンドかカフェオレのアイスがいいかなと思ってて、ブレンドはそもそも、焼き菓子全般によく合うようにそこのバランスを攻めた豆なんですけど、アヒルブレンドに関しては中入りになってて、しっかり深いわけじゃないんですけど、焼き菓子とかバター感とか生クリームとかにあまり負けないぐらい入り具合と、焼き菓子でもレモンが結構入ってたりするので、そこと合わせやすいように最後には酸味が少しくるような形にしてます。今回はプリンのこのバニラの柔らかい甘さ、香りとブレンドか、もしくはカフェオレ同じ牛乳を使ったものになるので、カフェオレの豆はマンデリンっていう深入りのものをいつも使ってるんですけど、そのマンデリンの部分とこのキャラメル感は結構こう似たような性質を持ってるかなと思ったので、今回はブレンドはもうお飲みだったのでカフェオレにしてみました。はい、ありがとうございます。
人でやられて7年ということだったん丸7ですけど、年ぐらいですね。あっという間や。あっという間すぎましたね。気づいたら30超えてる。怖いな。怖すぎる。もう何か今後どういった形にしていきたいみたいなのあるんですか？なんかこう店舗は別に増やしたいとかはないんですけど、このまま近所の方とかにまだ愛されるお店になればいいかなと思ってますコーヒーももちろん美味しいし、あとはオーナーさんの人柄めちゃくちゃ大好きです。またありがとうございました。まだお待ちしてます。自分のお店を持ちたい。自分でお店するためにいろいろ学びたいなって思ってめっちゃ楽しいです。ああだこうだ言いながら。できるだけこう選ぶところから始めて、食材に焦点を当ててパン作りをしているような感じですね。それぞれの生地に個性を持たせてあげて、でお客さんに楽しんでいただけたらと思ってやってますかね。シンプルでどこにでもあるようなパンを一番きれいに作る。同じもん作らなあかんってなった時に、一番人間って技術が出るかなと思うので、見せていけたらいいかなとは思いますね。ここまでね、気をつけて帰ってくださいね。気をつけます。私にとっては挑戦し続けれるものというか、なかなかこの年で何かに挑戦して何かを目指して頑張るっていうのがなかなかない中で、自分が本当に綺麗魅力的だなって思うものに打ち込めるっていうのがラテアートなんですよ。どっちでもいいですね。美味しいです。ラテアートって描くのがすっごく難しいんですけど、目でも楽しめて、なかなか普段では味わえない体験をしていただきたいっていうのがリーテンコーヒーでラテアートを出す理由っていうのがあります。今日の一番です今18です。日常に光を差し込んでくれたみたいな、そんな存在です
朝は片付けをしながら準備をするっていう感じで、昨日のものを片付けながら準備してます。はい。クロワッサンのサンドイッチがモーニング限定で、お昼はパスタと一緒にクロワッサンを出してます。付け合わせみたいな感じで。ありがとうございます。ありがとうございます。で僕の方がクロワッサン系のサンドとかクロッフルとかを焼いて、妻の方がドリンクの方を全般的にやる。今からコーヒーとかの味の調整を進めていくような感じになります。エスプレッソの豆って普通のペーパードリップと違って、ものすごく細かくひいたものをこのマシーンで一気に圧をかけて短時間で抽出するんで、少しの粉の量とか粉の引き目の違いで味がガラッと変わってしまうんですね。今日の室温とか気温とか湿度、湿気の状態とかでまたちょっと味が変わってきちゃうんですよ。一番はやっぱりお客様に美味しいと思ってもらえるのが基本的なことだと思うんですけど、
ドリンクが目の前に出てきた瞬間にうわー綺麗ってなかなか普段では味わえない体験をしていただきたいっていうのがリーテンコーヒーでラテアートを出す理由っていうのがあります。はい、ちなみに今日のコーヒーのなんか仕上がりとかはどうでした？バッチリでした。はい、ミルクと合わせてもコーヒーの感じをちゃんと味わえて、でミルクと合わせなくてもすっきり飲みやすい感じにしてます。季節限定商品っていうのがあって、季節ごとに旬の果物とかを食材を使ったクロッフルを出してます。クロッフル焼きたてで食べていただくんで、サクッともちっとしたクロッフルが食べれます。食感がやみつきになります試飲用のコーヒーを入れていきます。いらっしゃいませ。産地が特定できる豆のことをシングルオリジンって言いまして、4種類あります。すべてスペシャルティーコーヒーです。市場で出てるコーヒー豆の
ちのほんの少しの希少なコーヒー豆で、産地が特定できる、農家が特定できる、農園が特定できる、農家さんの顔も分かる、そういう豆をスペシャルティーコーヒーって言います。
やりながらでいいよ。出しといてもらって、ちょっと暇そうやなと思ったら中入れてっていう風にしましょうか。いただきます。ここで働いてます時々。モンブラン食べたくて来ちゃいました。いいですか？はい、すいません、今日はありがとうございました。またお待ちしてます。ありがとうございます。ありがとうございます。ディナーの時とかにお肉と一緒に焼いたりポテトと一緒に揚げたり、クロッフルのトッピングとかにも、デザートのトッピングとかにも使ったりします。はい。ありがとうございます。では頑張ってください。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。
入れます。ミニパプリカ一旦これで焼いて冷やしてサラダに食べたらめっちゃ美味しい今からはちょっと練習中のレイヤーハートっていうこういうハートが重なったみたいな柄を描きます。ここ働き始めてからなんで半年も経ってないですね。日々新しい発見っていうか学びがあるんでめっちゃ楽しくて刺激になってます。今18です。将来自分のお店出すためにコツコツ勉強しつつ最終的には自分のお店出せたらなって思ってます。はい、いらっしゃいませ。ドリップコーヒーをお願いします。ドリップコーヒーありがとうございます。おすすめはやっぱりコーヒー本来のフルーティー感が味わえるエチオピアが個人的にはおすすめです。エチオピアで。はい、エチオピアでありがとうございます。どっちでもいいです。入れるだけです。季節ごとに美味しい食材使ったスイーツとドリンクを作ってます。
です。
モンブラン最高。最高。まずもう内装がおしゃれなところ気に入ってますし、季節の野菜使ったパスタとかデザートとか作ってくれてるところとか、そういうところが気に入ってます。はい。何回でも来たくなるような。いや、お料理も綺麗し、その食器も可愛いし。ね、可愛いし。季節ごとに変えたり、これと別にコーヒーチーズケーキあるんですけど、エスプレッソ混ぜて作ってみたりとか。生クリームと芋だけがいいね。あやさん、これ T シャツは、はい、あれですか、オリジナル。あ、オリジナルです。私がデザインしました。はい。見せてもらって。ものづくりが好きで、いろんなものを作ったりはしてました。はい。お花わかります？これです。これも私が編んで作ったんですよ。コーヒー屋さんする前はハンドメイド作家としてイベントとかに出てたんですよ。こう作るのも好きで、はい。店作りも自分で考えたいと思って、自分たちでここはこうしてください、ここはああしてくださいっていうロゴも私が考えたんで、このリーテンっていうのがノルウェー語で小さいとか小さなっていう意味なんで、一つの空間に一つ明かりが灯ったみたいな、そういうちょっと柔らかい雰囲気出したいなと思って、こういう形でデザインしました。なんかこの形のランプを先に考えて、でその形のランプを探しに行きました。先にロゴが先です。このランプ。
抹茶はきび砂糖とあとチコリが入ってて結構甘みも入ってるので飲みやすい抹茶でもしっかり抹茶の味がする。結構濃厚なんでミルクと合わせてラテにしても負けてない無添加で自然の甘みがあります、はい、なるべくジュースとかも無添加で果実とお砂糖だけを使ったジュースとかがメインで置いてます。今一応大会に出たいなと思ってて出れるレベルになるように今練習してて愛さんとか他のスタッフが大会に出てるんで頑張って練習してるとことか見たら挑戦してみたいかもってどんどん思うようになってきて目指してます。大きな自分の目標としては自分のお店を持ちたいが一応大きな目標でそのためにここで勉強したり曲がり営業させてもらったりとかして今挑戦してるところかなって感じ。自分がやりやすいやってみてもいいかも。ああだこうだ言いながら。アメリカンにすると遅くなっちゃう。私のおじいちゃんおばあちゃんのお家が和菓子屋さんで揖保郡太子町の和菓子屋虎屋であんこを炊いてもらってます。小さい頃からこのあんこを食べて育ってきてるので世界一美味しいあんこやと思ってて一度食べてみてほしいです。めちゃくちゃ美味しい北海道十勝産小豆ともうお砂糖だけで作られてます。添加物とか余計なもの入ってなくて結構人気なんであると思ったら食べた方がいいかもしれない
あんバターコロッケ。あんまり好きじゃないけど食べるのかな。粉あんこは食べる。クロッフルも美味しいし、美味しいし、コーヒーももちろん美味しいし、あとはオーナーさんの人柄、いい人っていうにじみ出てるというか、溢れ出てるというか、そういう感じです。めちゃめちゃ大好きです。今日の一番です。私にとっては挑戦し続けれるものというかですね、なかなかこの年で何かに挑戦して人前に出て何かを目指して頑張るっていうのがなかなかない中で、自分が本当にすごい綺麗魅力的だなって思うものに打ち込めるっていうのが今ラテアートなんですよ。で、私の日常になんか光を差し込んでくれたみたいな、そんな存在です。大げさですけど。ラテアートって描くのがすっごく難しいんですけど、描いてみたいって言われる方とかが結構いるんで、いつか自分のお店でラテアートを出すようなお店を目指してる方とか、そういうスタッフたちに教えてあげれるぐらいのスキルを身につけないといけないなって思いながらやってます。はい、スタッフたちもめちゃくちゃ頑張ってます。はい。賞を取るっていうのは
すごい難しいことで、賞を取るというのは目標ではあるんですけど、それだけじゃなくて大会っていろんな地方の方と出会えたりとか、いろんなコーヒー屋さんのバリスタさんと出会っていろんな話したりとか、自分がどこまでできるかっていうチャレンジもあるんですけど、一緒に練習とかしてきた仲間たちと切磋琢磨しながらやっていけるっていうのはすごい貴重な経験やなと思って、なかなかこの年でそんなことできないんで、第二の青春じゃないですけど、今そんな感じで、ちょっと日々過ごさせてもらってます。また近々あるんですか？はい、1ヶ月後に大阪に行ってきます。はい、ありがとうございます。はい。自分で作った野菜とパンがあれば、この上ない安心安全なベーカリーカフェができるじゃんっていうところがスタートだった。こんなややこしい高加水のパンばっかり焼いてます酵母を5つ使ってるっていうことですかね。酵母も自家製、美味しいもそうですけど、気分をね楽しくお買い物して帰っていただけたら嬉しいなと思います。もう自然な状態のものをお客さんに食べてもらうみたいな、1個買ったらもうかなりお腹いっぱいになるみたいな、ちょっと満足感を持ってもらいたいなっていうのがあるんで、しっかりそこでちょっとエネルギー入れてもらって、また午後頑張ってもらうみたいなイメージで焼いてますけど。で、毎日やっぱり食べるパンっていうのは、食物繊維が豊富であったりとか、体に負担のかからないパンっていうのを考えてまして、自らこだわったパン作りというのをしてます。5年前までは普通のサラリーマンでした。パン屋さんで働いてたっていう経歴はないです。妻と結婚して家を建てた時に、庭があって、でその庭で
いろんな野菜をね作る趣味に目覚めてしまって、それと同時にオーブンレンジを買いに行った時にそのオーブンレンジに入ってたクッキングブックにパンが焼けますよっていうレシピが書いてあったんで、一回焼いてみようと思ってで焼いたそのバターロールが美味しかったんだけど、なんかすごい形が悪いバターロールだったんで、次こそはちょっと綺麗なバターロールを焼こうっていうところが入ったスイッチですね。
我流でこうネットとか本とかを読み漁ったりとか調べたりしてパンを焼くことをずっと繰り返してたんだけど、そこまでパンに夢中なんだったらちゃんとした人に習った方がいいよって言われて紹介してくれたのが村田シェフだったんですよ。私がちょうどそのフランス・パリから、修行してきてパン教室っていうのをやってたので、そこで門を叩いて、そこが村田シェフとの出会いの始まりでしたね。そうこうしててその畑をやってる最中に、将来自分で作った野菜とパンがあればこの上ない安心安全なベーカリーカフェができるじゃんっていうところが漠然なスタートだったところから来たような感じですね。パンに入れます。で移転前はやっぱり長谷谷っていう場所でねやっぱりやってたんで、そこをないがしろにっていうのはできないですよねやっぱり。それは長谷谷で生まれたものなんでね。もともと長谷谷のお店っていうのは自分一人でレジもやれば自分一人でパンも焼いて全部自分一人で回していこうと思ってて、で、人件費がかからなければなんとかやっていけるだろうっていう、甘い考え方を持ってて、いざ開業しようってなった時にはもう緊急事態宣言が出ててコロナの真っ最中だったんですね。それがその時村田シェフにも相談したんですよね。こんな緊急事態宣言の中で開業するのはどうかっていう、村田シェフはいいタイミングだと思うよって言われたんですよね。コロナの環境でやっておけばどんなことが起きてもまず対応できるだろうという、それでもうコロナ禍だったけど開業する決心をしてやったわけなんですけど、コロナ禍の開業だったにもかかわらずいろんな人の口コミでたくさんのお客様が来ていただいたりとか、イベント出店すれば本当に大行列ができるようなありがたいような状況が起きたものの一人では回せなくなっちゃったんですよね。もうちょっと便利なところに移転したいなって思ってたし、もともと僕はそのベーカリーカフェをやりたいっていうのがもともとの目標というかだったんで、やっぱりもう移転っていうのがどうしても現実的になってきた時にここの物件が調べてたら出てたんですよね。パン屋じゃなくてベーカリーカフェが自分の目指すべきところやなっていうところで
そこに向かったわけなんですけどね。これは高加水フォカッチョです。加水量130%、粉が 100g に対し水が 130g 入ってて、水の方が多い。ゆるすぎてね、制限ができないんですけど。ドンピシャこんなややこしい高加水のパンばっかり焼いてます扱いにくいのにねまずは国産小麦っていうところを使ってるのにはやっぱり国内自給率を上げるっていうことで国産小麦を使ってるっていうことと、最大のやっぱこだわりはやっぱ水ですね。しっかり安心安全な水が出るように塩素がねある程度含まれてるわけなんですよ、日本の水っていうのは。それは、雑菌が増えないようにするためのものなんですね。だから安心安全の水が出てるんですけど、パン生地にとってはパン酵母が入っています。これ菌なんですよ。で、塩素が菌を阻害してるんであれば、パン酵母のその成長の邪魔をしているって僕は思ってるわけなんですね。だから本当に医療用にも使われるような浄水器を使って、その水を全てのパンに使ってます。高加水パンがやっぱ多いんですよね。なのでもう国産小麦と安心安全な水、そして世界一おいしいオリーブオイルでパンを作ればそら美味しいに決まってますよね。
これ正規の入れ方じゃなくてお客さんが買って帰るドリップバッグなんで、こんな風に持って帰って、うちのオリジナルコーヒーをこんな風にご家庭で飲んでいただけます。明日からめちゃめちゃ寒いらしいですね。みたいですね。この時間に飲むコーヒーって最高にうまいですね。そうですね。めっちゃうまい。
と言うた方が良さそう。はい。よろしくお願いします。ありがとうございます。パセタにお越しに一番最初に。みーちゃん、これ私。はい。ありがとうございます。間違えてるわ。なんで？お姉さん。はい。はい、クリームパンね。はい、いいかな。はい、あります。ここ。起きようとします。
週明けからだいぶ寒波が来る、今日ぐらいから来る言ってるんで、多分手分けしてやれば多分なんとかなると思います。はい、では今日も一日頑張りましょう。お願いしお願いします。買い出し行ってきます。買い出しに。はい。パンショコラ、オープンしますみたいなの書いてたからどんなんかなと思って。じゃあ誘われて。誘われて初めて来られたということでしたけど。美味しかったです。青さとチーズと青さの香りがして美味しかった。なんかおばあちゃん家の感じがすごいありました。あったかい感じ。落ち着く感じの雰囲気やなって思いました。コンセプトは和と仏の融合って言って、日本の和と仏はフランスですね。純和風のお屋敷の中でフランスを意識したパンの品揃えが楽しめるお店っていうところをコンセプトにします。だからうちは基本的には今まで菓子パンも作ってなければ惣菜パンも今はもう作ってないです。はい、それはなぜかっていうと、これはもう僕のおせっかいかもしれないですけど、やっぱりハードパンって咀嚼すれば咀嚼した分だけ満腹中枢が働くじゃないですか。だから顎の筋肉も鍛えられるし、小麦の味もしっかり噛みしめられるから、だから僕はハードパンにこだわってて、ハードパンを1個ゆっくり食べるのと菓子パンをね2個3個早く食べるのとでは
満腹中枢の働くタイミングってほぼ一緒なんですよね。その間に摂取しているカロリーっていうのはどっちかいうと菓子パンの方が多いですよね。でどっちが安心安全で健康的なパンかって言えば僕はハードパンだと思ってるので、なのでこっちに移転してからはいっそのこともそれは作らないでおこうっていうように思ってそういうふうに決めました。嬉しい。ケツとかね。そうね。コーヒーね。パンオショコラがお一つ、クロワッサンフランボワーズがお一つ、以上5点です。ありがとうございます。お待たせしました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。お気をつけて。もう一番好きな食パンをいつも買いたくて行かしてもらってるんですよ。食パンだけでも何も塗らんでも美味しいし、焼かずにこのままスライスしてそのままで食べてるんです。それがもうめっちゃ好きで、学校の近くに私も店してて、その時にご挨拶来てくださって、で私もまだ来て1年ぐらいだったのでお話しさせてもらっていくうちにすごい素敵な人柄の方で、その時にクラウドファンディングも知って、少しながらでも応援できたらなと思って、そこから仲良くさせてもらっております。オーゴの竹を使ったカゴとかを売ってるんですけど、そのカゴを使ってくださってインテリアとかお店に使っていただいてます。お互い支えになればいいなとは思います。その地域のコミュニティをこう担う場所であるっていうことがこの物件の決まり事なので、今のところそこがあまり機能しない部分もあるので、今後は大御町のお野菜とか果物とかそういったものを積極的に活用させていただきたいなと思ってるんですけど、まだその農家さんとの接点がねまだ短いというか浅いというかいうところなんで、これからがまあそこの課題かなと思いますし。はい、かしこまりました。仕事でここ通るので、はい、時々おすすめ、私はハード食パンが、はい、もう毎回そうですね。朝食べるのにちょうど。
塩フロマージュですね。のりちゃん一押し。一押しです。めちゃめちゃ美味しいです。自分の働いてるところの人が一番美味しいって言ってくれるのが一番嬉しいよね。ね。ランチセット。はい、こちらですね。はい、バケットサンド。はい、こちらでお召し上がりですか。はい。はい。あとパンスイス。はい、パンスイスが2つ。あ、持ってた。お店の魅力っていうのはやっぱり落ち着いた雰囲気の中で安全安心なパンを美味しいものを食べていただけるっていうのが魅力じゃないかなと思います。私はもう前の店舗からのシェフのパンのファンでこちらに勤めさせてもらってます。シェフのこだわりがすごい伝わってもうたくさんの方に知っていただきたいっていうのがすごいあります。はい、私はいろんなことを聞かさせてもらってすっごい勉強になってここで働くのすごい楽しくていつもそうなんです。来るのが楽しくて働きに来てるというより楽しみにしてるはい、たくさん勉強させていただいて本当にスタッフに囲まれてね、あなたは幸せ者よ。脱サラでこうやってパン屋さんになられて、
苦労っていったところとかはあったんですか？多分この動画を見るパン屋さんとかパン職人さんから言わせたら、多分僕がやってることって何やっとんねん、こんなことしとったらあかんやろって言われるようなこともやってるかもしれないんですよね。でもそれは僕はそこを評価するのってお客様だと思ってるんで、お客様が美味しい、ここのパン美味しいよねって言われれば僕はそれで正解だと思ってるんで、別にそこに対して苦労というよりかは自分の納得のいく製法でやってきただけのことで、ただそのためにはいろんな講習会に行ったりとか、それこそ村田シェフに教えてもらった技術とかが礎としてあってのことですけどもね。